対応を間違えると命の危険があります。成績アップ、受験に合格、子育ての悩み解決、家族で笑顔に、思春期の子育てアドバイザー道山くん、思春期の子育てチャンネル。最近本当に暑い日が続いていますよね。特に子供がスポーツのクラブ活動などに入っていると熱中症心配になるのではないでしょうか。そこで今回は僕がですね、教師時代、実はサッカー部の顧問とかもしていたので、その時にいろいろね生徒に教えていたこの熱中症対策ですね、スポーツ時の熱中症対策、これについてねいろいろ、お話をしていきたいと思います。本当にですね、この熱中症対策を間違ってやっている子って結構いてですね、ここはまあ通常はね学校の先生がこういろいろサポートをしていくんですけど、やっぱお父さんお母さんたちの方でもいろいろできることがあるんですよね。でこれを日頃からやっているかどうかで、お子さんがね熱中症になるかどうかっていうのがね大きく変わってきます。なので今日はね、そういった、子どもの、ね、なんか命の危険が起こる前にできる熱中症対策や予防方法についてねお伝えをしていきたいと思います。おすすめの食事とか、あとは水分の取り方とかね、いろいろ総合的にお話をしていきますので、ぜひねこの暑い夏を乗り切るためにやっていただければと思います。はい、改めまして思春期の子育てアドバイザーの道山圭と申します。この思春期の子育てチャンネルではですね、思春期の子供、いわゆる小学生、中学生、高校生のね、お子さんがいらっしゃるお父さん、お母さん向けに、もともと中学校で教師をしていた僕がですね、こう思春期の子育て法ですね、いわゆる反抗期の対策とか、あとね、子供がいじめにあった時どうね、向き合っていけばいいかとか、勉強のやる気の引き出し方とかね、志望校の決め方とか、もう幅広くお話しするチャンネルとなっております。もしですね何か思春期の子育ての悩みがありましたら、その悩みプラス道山圭で検索していただければ、大抵の悩みはね過去に、動画で解決策アップしていると思います。よかったらそちらも参考にしてみてください。はい、ではですね、まず最初に熱中症のお話を今からしていくんですけど、そもそも子どもがスポーツをするとなぜ熱中症になりやすいのか、この根本的な理由からお話ししていきたいと思います。もちろん大人もね熱中症になる方いらっしゃるんですけど、やっぱ圧倒的にですね子どもとかあとお年寄りが熱中症になりやすいですよね。で、じゃあなんで子どもはなりやすいのか、理由があります。まず一つ目、体の作り、いわゆる大人と比べてまだまだ、思春期はねだいぶ体大きくなってきますけど、でもそれでもね、特に小学校高学年の子とかまだまだ体が小さい子も多いですよね。そういうような、変化があるので、やっぱ大人と比べて汗をかくことで体温を下げる機能が低かったり、あとそもそも水分を失いやすい体質なんですよね。だからやっぱ大人以上にこう注意して見てあげないといけないということです。で次2つ目、これがね思春期の子は多分一番影響があると思うんですけど、自分が好きなスポーツだとついやりすぎてしまうんですよね。例えば、じゃあ思春期の子がねプールに行ったとしますと、そうすると、プールでねこう遊んでいる時ってやっぱりね楽しいですよね。だからついついこうね水飲まなくてももうちょっと遊べるんじゃないかと思って遊びすぎて熱中症になるとか、あとサッカーが好きな子だったらね、友達と公園でねサッカーしてた時に、これもね喉渇いたら飲もうと思っていても、ついね、試合の途中とかだともうちょっとやりたいみたいな気持ちでね、なかなか水を取る時間が遅れてしまって熱中症になるってことが本当によくあるんですよね。あと3つ目、周りからの目線、これもね思春期の子特有の部分なんですけど、幼少期の子はよっぽどないと思うんですけど、やっぱり思春期の子って結構友達とか先生からの目線がすごく気になる時期なんですよね。だから周りのみんなが頑張っている中、ちょっと自分だけねちょっと水分取りに行くのはちょっと申し訳ないとか、あと本当にちょっと頭がぼーっとしてきて、本来だったらね座って休みたいんだけど、みんなが頑張っている中でね、さらに大会前とかだとなんか自分だけちょっとねすいません先生ちょっと体調が悪いんで座ってていいですかって言いにくいとかね、あとはそもそもやっぱレギュラーをねやっぱ取りたいっていう気持ち多いと思うので、なかなかねそうみんなが頑張っていて自分だけ休んだら置いてかれるみたいな、そんな気持ちからねこう休みづらくなるって方が多いんですよ。だから熱中症にもなりやすくなっちゃうんですよね。なので本当にね大人以上に気をつけてあげることが大事ですと。じゃあ次にですね、運動中に倒れないために意識してほしいことをちょっとお話ししますね。これもいろいろあるんですけど、今回はね重要なポイント、3つお話しします。僕がね教師時代にも生徒に伝えていたようなことですね。
でまず一つ目が水分に加えて塩分も取るってこと。これがすごく大事です。結構、お水とかね、お茶をね、こう飲んでる子多いんですけど、うん、もちろん水分大事なんですけど、結構ね、汗かくと塩分も出ていくんですよ。うん、で塩分もやっぱ足りなくなると熱中症になっちゃうので、うん、僕がね、教師時代に生徒によくおすすめしていたのは、スポーツドリンクありますよね。ポカリスエットとか、アクエリアスとか。うん、であれ、そのまま飲むとちょっとね、糖分がやっぱ多すぎるので、それを2倍に薄めて飲むといいよって話をしてましたね。うん、まあなんかそうするとちょうどいい、濃さになるらしいんですよ。うん、アクエリアスとか結構ね、誰でも飲めるようにするためにちょっと甘めに作ってあるそうなので、うん、まあ、本来はあれを2倍ぐらいに薄めるとちょうどいいそうなので、例えば、ただの水じゃなくてね、スポーツドリンクを2倍に薄めたものを持っていくとかっていう風にすると熱中症になりにくくなります。であと、まあ、どうしてもちょっとそれはね、飲みにくいっていう場合は水でもいいんですけど、プラスなんか塩のね、飴とかが売ってますので、うん、そういうのを、まあ、塩タブレットとかね、定期的に食べたり舐めたりするってこともね、意識させてください。次2つ目、体調が悪い日は無理せず休む。うん、これはね、どちらかというとお父さんお母さんのね、管理になってくると思うんですけど、やっぱね、子供がね、ちょっと体調悪いとかね、微熱があるって時にも、子供がね、頑張ってクラブ活動行きたいって言ったとしても、やっぱそこはね、親が止めてあげた方がいいと思います。うん、まあ夏はね、夏風邪もひきやすいですし、あとまあ熱中症になるとね、うん、まあその後ね、やっぱ長引くってこともあるので、うん、できればそういう日は休ませてあげてください。であと睡眠をしっかりとることですね。うん、やっぱ睡眠不足になると本当熱中症になりやすいので、体力もね、こう低下してしまって、うん、だからやっぱ夜はちゃんと早めに寝るようにお父さんお母さんがやっぱ声をかけていくってことがね、大事になるかなと思います。うん、まあ、ただ思春期の子ってなかなかね、言うこと聞かない子が多いと思うんですよ。なのでそういう時はね、ちょっと熱中症まではいかないけど、少し頭がぼーっとするとかね、体調が悪いって言った時に、あんた昨日しっかり寝たの？みたいな話をして、うん、睡眠不足が大事だよってことをね、まあ間接的に伝えていくといいかと思います。はい。で次にですね、食事部分ですね。まあこれはね、どちらかというとお父さんお母さんが意識すべき部分になると思うんですけど、やっぱどうしてもね、熱中症はね関係なく、夏っていうのはこう食欲がなくなる時期なんですよね。で子供もなんかね、麺類ばかり食べてしまったりね、アイスばっかり食べてしまうってことが起こりますと。うん、でもこれはね、本当に危険な状況なんですね。やっぱビタミンを取らないと、体にね、良くないので、うん、ビタミンがやっぱ多い食事っていうのを意図的に、ね、作ってあげることが大事になります。まあ、よく言われているのが、まあ、豚肉ですね、とか、あと、いわゆる大豆、うん、豆腐とかそういったものですよね。あとは、まあ、野菜、あとはうなぎとかね、玄米とか、うん、この辺が結構ね、まあ、代表的なビタミンが多い食事になります。うん、こういうようなものでお子さんがね、ちょっと食べれるものがあったりとか、好きなものがあるんだったら、そういうのを、ね、ちょっと優先的に作ってあげるとか、うん、あと、まあ、どうしてもね、こうなんだろうな、麺類しか食べられないんだったら、せめてその麺類のね、ただの麺だけじゃなくて、ちょっと上にね、そういったちょっと野菜とかを乗せたりとか、豚肉をね、ちょっと乗せてみるとか、そういうようなアレンジもね、今本当にたくさんレシピあると思いますので、うん、そういうのをちょっと調べてですね、できればこういった、まあ、麺類プラスなんかビタミンが取れるものとか、タンパク質が取れるものをどんどんね、入れていくといいかなと思います。うん、ちなみにですね、このチャンネル見てくださっている読者さんね、おそらくお母さんが一番多いと思うんですけど、もしね、夏によく食べさせている料理あって、これおすすめですよとかあったら、よかったらコメント欄とかにもね、書いていただけると、他の方がね、見た時に参考になると思うので、よかったらご協力いただけると嬉しいです。はい。で、あとですね、とはいえ、子供がね、やっぱ嫌がって食べないってこともやっぱあると思うんですよね。うん、じゃあ、こういう時どうすればいいか。実はここが親の腕の見せ所なんですよね。うん、じゃあどうしていくかっていうと、僕がね、普段、こうお話、サポートしたりするときにアドバイスしてることをちょっとお話ししていくと、まず一つ目、料理を工夫するってことができますよね。まあ、どうしても野菜を食べないんだったら、例えばさっき言ったカレーと野菜を組み合わせて夏野菜カレーにしちゃうと。そうすると、まあ、カレーだったらね、ちょっと好きな子多いと思うので、野菜も食べられたりしますよね。あとは、普通の味噌汁にちょっと野菜パウダーを入れちゃうっていうのもいいですよね。うん。まあ、そもそも味噌汁っていうのは結構塩分が多いものなので、こういった熱中症対策にすごくね、推奨されている食べ物なんですよね。で、そこにさらに野菜パウダーまで入れちゃえば、うん。まあ、もちろんパウダーの種類にもよりますけど、そこまでね、味変わらずに結構野菜が取れたりもするので、これも結構おすすめですね。
で次2つ目、栄養価で考えるっていうのもちょっと考えてみてください。これどういうことかっていうと、何としても野菜を食べさせたいって方もいらっしゃると思うんですけど、まあ、思春期の子の場合はそうね、親が無理強いすると結構反発して余計食べなくなります、だったらちょっと割り切って、なんで野菜を食べさせたいのかなってことを考えるわけですよ。そうすると、あ、最終的にビタミンを取ってほしいんだなと。ってことはじゃあビタミンが取れる他のものないかなって考えるわけです。そうすると、まあ、果物とか、まあ、サプリメントでもいいですけど、そういったものありますよね。じゃあそっちで補えないのかなっていうのを考えていくといいと思います。まあ、野菜食べないんだったらね、果物をたくさん食べさせていくっていうのが、まあ、一番基本的なやり方ですよね。あと3つ目、補食を上手に使うっていうのもおすすめですね。やっぱりこう夏バテしてね、なかなかこう、箸がね進まないとどうしてもね食べられない時間帯っていうのが多いと思うんですよ。だったらおやつをちょっと工夫していくっていうのもいいですよね。いわゆるフルーツのスムージーとか作れば、これは結構冷たいので飲みやすいですよね。でさらにフルーツも入っているのでビタミンもしっかり取れると、あとヨーグルトとかも、結構夏だったらね、やっぱ冷えているので食べやすいですよね。そこにちょっとフルーツを入れて、フルーツヨーグルトにしてビタミンを取らせるとか、そういったこともね、おすすめです。はい。まあ、この辺はね、本当に親の腕の見せ所だと思いますので、ぜひね、お父さんお母さんたちがいろいろ工夫をしてお子さんに食べさせてみてください。はい。で、あとですね、こういったやつをやろうと思ったとしても、やっぱ親子関係が悪いとね、子供っていうのはね、親の言うこと聞かなくなりますよね。で、もし今親子関係悪くて悩まれていたら、僕が無料で配信している思春期の子育て講座ですね。この動画の右上もしくは概要欄からチェックすることができます。この中でね、この親子関係を良好にするやり方お話ししておりますので、もしまで読まれてなかったら、こちらも参考にしてみてください。